Ohayou gozaimasu. Ohayou gozaimasu. Sato-san, konnichiwa wa. Aroma meru-san desu. はじめまして、アロマメルスです。アメリカから来ました。どうぞよろしく。サチケイコです。どうぞよろしく。はい、どなたですか ?408 のサントスです。こんにちは、サントスです。これからお世話になります。どうぞよろしくお願いします。こちらこそよろしく。オレゴンの気持ちです。どうも、何ですか？コーヒーです。どうも。どうもありがとうございます。一試合います。すみません、ワイン売り場はどこですか地下1階でございます。すみません、そのワインを見せてください。はい、どうぞ。これはフランスのワインですかいいえ、イタリアのです。いくらですか2500円です。じゃあ、これください。すみません、そこのでのお花のお金なんですか？そうですか、5になご、何々5ですか？どうもありがとうございます。はい、アスカです。すみません、そちらは何時までですか10時までです。休みは何曜日ですか日曜日です。そうですか、どうも。すみません、5時までいくらですか350円です。350円ですね。ありがとうございました。どういたしまして。すみません、ご主人は何番ですか5番線です。どうも。この電子の甲子園行きますかいいえ、次の靴です。そうですか、どうも。ミラさん、何ですか明日友達とお花見をします。ミラさんもいつしように行きませんかいいですね、どこに行きますか大阪城です。何時に行きますか10時に大阪駅で会いましょう。わかりました。じゃあ、また明日。はい、サントスです。いらっしゃい、どうぞお上がりください。失礼します。コーヒーといかがですかありがとうございます。どうぞ。いただきます。このスポンサーで、それがですね。いいえ、会社の人にもらいましたメキシコのお土産です。マリアさん、日本の生活はどうですか毎日とても楽しいです。そうですか。サントスさんの仕事はどうですかそうですね、そうですか。面白いです。コーヒーもいっぱいいかがですかいいえ、結構です。アモロコジですね、そろそろ失礼します。そうですか。今日はどうもありがとうございました。いいえ、またいらっしゃってください。はい。木村さんですかミノです。いらっしゃったのはお元気ですか元気です。木村さん、クラシックのコンサート一緒にいかがですかいいですね、いつですか金曜日の晩だけど、金曜日の晩です。金曜日ですかまでですか残念ですが、友達とゆくるくがありますから。そうですかまた今度お願いします。